緊急地震速報。第3報受信。マグニチュード 5.6、最大震度猶3。予時間は120秒以上。信号、奄美大島北西沖。マグニチュード、5.6。深さ 10km。第5報受信。現在地の予想震度、0.0。猶予時間は120秒以上。信号、奄美大島北西沖。マグニチュード、5.6。深さ 10km。震度0未満、奄美大島。最大震度3の地震が発生しました。